ライトギターミュージックスクールのギター講師をやっています涼一郎です。今回の動画ではマン・ウィン・ザ・ミッションとゼブラヘッドをコラボレーションしているアウト・オブ・コントロールという曲をセクション別で解説していこうと思います。ではまずこの曲はですね、チューニングをドロップ D のチューニングにしましょう。ドロップ D のチューニングの仕方はどうするかと言いますと、6弦のみをチューニングを変えます。1弦から5弦までの、チューニングはそのままレギュラーチューニングでいいんですけども、6弦のみを、1音下げた状態にします。1音下げるということはどうなるかというと、通常6弦側は、E の音なんですけども、 E の1音下ということで D の音まで下げるチューニングの方法になります。それをドロップ D のチューニングというふうに言います。で、このドロップ D のチューニングの利点は何かと言いましたら、まあその通常のレギュラーチューニングで出せない1音下の低音の音まで出せるっていうのもそうなんですが、パワーコードが非常に抑えやすいというメリットがあります。通常、まあ、パワーコードと言いますと、こう人差し指と薬指、あるいは人差し指と小指、まあ、このような形で抑えると思うんですけど、今は5弦ルートのパワーコードで弾いてるわけなんですが、これがドロップ D のチューニングにすることで6弦ルートのパワーコードに関しては1つの指だけで弾くことができます。このような形、人差し指だけでパワーコードは弾いてしまいます。このような感じですね。ですので結構まあヘビー系のバンドなんかでよく使われるチューニングになりますので、まあ、これを機にぜひ覚えてみてください。ではまずイントロのギターリフの解説をしたいと思います。この、ギターリフはですね、ドロップ D をうまく活用したリフになってまして、まあ、リズミカルで、ノリのいいですね、非常にヘビーなフレーズになっています。で、このフレーズを弾くときに、必ず意識してほしいのが、16分音符を意識してください。初心者の人で多いのがこれをね、8分音符で捉えて弾いてしまう場合があるんですけども、どういうことかというと、例えば1,2,3,4,1,2,3,4 このように8部で捉えるのではなくて、どのように捉えてほしいかというと 1,2,3,4,1,2,3,4 というように16分音符を意識してこのフレーズを弾くようにしてください。まずドラムがね、16部で刻んでますし、まあ、ボーカルがその後ね、ラップでこう入ってくるので、その意味でもしっかり16分音符を意識して弾くことで、まあよりいいグルーヴが生まれてくると思いますんで、まずはこれを意識しましょう。最初のフレーズがこのフレーズから入ります。最初が6弦の開放弦、そして次が5弦の5フレット、これを人差し指、そして4弦の7フレットを小指で押さえます。で、このフレーズを弾くときの注意点は何かというと、このように音が濁らないようにしてください。なおかつ、一音一音が分離してたとしても、こう伸ばすんではなくて、ちょっとスタッカート気味に、ちゃんとね、先ほど言った16分音符を意識して弾くことが大事です。このように、ノリのいいような感じで弾きましょう。そして次が、このようなハンマリングとプリングを使ったフレーズになっています。これがまず、
4弦の2フレットを人差し指、そして中指で4弦の3フレットをハンマリングします。そしてこれをそのままプリングというような形です。続けて弾いてみますとこのようになります。で、このねポジション移動がというようにありますんで、ここのポジション移動は素早く行うようにしましょう。で、自分はこのね4弦の、まあ、2フレットと3フレットで弾いてるんですが、自分はなんでこっちで弾いてるかっていうと、次ののフレーズに移りやすいんですね。なので自分はこちらで弾いてますけども、まあ皆さんの中でね、こちらの5弦の方が弾きやすいって方は全然こちらでやってもらっても構いません。っていうような感じですね。こちらもお好きな方で弾くようにしてください。では次のフレーズが、というようなフレーズなんですけども、ここのフレーズもね、しっかりリズミカルに16分音符を意識しながら弾くようにしましょう。で、この意識の仕方は一番最初のフレーズと全く一緒です。同じね、リズムの感覚で違うフレーズを弾いてるだけなんですね。だからここも16分を意識しながら、スタッカート気味にフレーズを弾くようにしましょう。ポジションは、まず最初、5弦の3フレットを中指。次が、6弦の3フレットを人差し指。そして次が、スライドを入れて、6弦の5フレットを小指で押さえます。そして次が6弦の3フレットを人差し指で押さえます。このようになります。そして次が、ハンマリングプリングをここも使います。まず6弦の2フレット人差し指で押さえます。そして6弦の3フレットを中指でハンマリングをしてプリングをすると、このようになります。続けて弾くとこのようなフレーズになっています。このようなリフですね。これはもうあの6弦ルートのパワーコードのみで構成がされているわけです。ですので、これはもう1つの指だけで弾くことができます。ポジションはまず最初、5弦と6弦の開放から始まります。そして次が、3フレット。これを人差し指で5弦と6弦を弾きましょう。次が8フレット。これをですね、薬指で弾きましょう。次が5ですね。次7フレット。5フレット。そして次が7フレット。というような、順番で弾きましょう。これの繰り返しになります。B メロからサビ
の流れまでですね、解説していこうと思います。まず最初に B メロなんですけども、5弦ルートのパワーコードを使ったフレーズになっています。まず最初のコードが D フラットのパワーコード、そして次が C のパワーコード、そして次が C シャープのパワーコードです。でこれを最初が2,3,4,1,2,3,4,1,2,3,4,1,2,3,4 というような感じで2小節1小節1小節というような感じで弾いています。そしてサビなんですが、サビは5弦ルートのパワーコードと6弦ルートのパワーコードで弾かれています。まず頭が6弦ルートの D のパワーコードです。これはドロップ D にしてますので、5弦と6弦の開放弦だけでいいます。ただ、この時にやってほしいのは1弦から4弦はミュートしてほしいので、人差し指の腹の部分で1弦から4弦に軽く触れてミュートをしてあげましょう。このような感じです。そして次が F のパワーコード、これも6弦のルートのパワーコードですね。ですので人差し指で5弦と6弦の3フレットを押さえましょう。そして次が5弦ルートのパワーコードで C のコードです。そして次が6弦ルートのパワーコードで G のパワーコードになります。これは中指で押さえましょう。続けて弾くと、というように、繰り返しになります。そして最後に、このようなフレーズになってまして、これが B フラットのパワーコード5弦ルートですね。そして次が C のパワーコードという形になっています。はい、ではギターソロの解説をしたいと思います。こちらのギターソロは D マイナースケールで構成がされています。どこのポジションを使っているかというと、まあ、大体この辺だったりとかですね、まあ、大体この辺りのポジションを使っています。そして、まあ、この曲は全編通してフルピッキングと、まあ、プリングハンマリングを使ったトリル、まあ、大体この2つの奏法で主に成り立っている感じです。ではまず最初のフレーズ、フルピッキングから入ります。こちらのポジションはまず最初がスライドで1つ指で書き上がって2弦の15フレットを弾きましょう。そして17フレット、18フレットと弾きます。そして次が2弦の20フレットを弾きます。というような感じです。続けて弾くと、というような感じです。そして同じ次2弦で、というようなフレーズなんですけども、これ1音ずつスライドで駆け上がって弾いています。まず最初が2弦の17フレット、そして次が2弦の18フレット、そして2弦の15フレットで落ち着くというような感じになります。では頭から弾いてみますと、まあ、このような感じですね。
そして次がハンマリングプリングを使ったフレーズになります。どのようなフレーズかというと、このようなフレーズです。最初が3弦の14フレット、人差し指で押さえて、次が中指で3弦の15フレットをハンマリングしてプリングします。ここを取り入れします。そして次がそのまま下がって3弦の12フレットを人差し指、そして3弦の14フレットを薬指で弾いて取り入れをします。そして次が3弦の10フレットを人差し指、そして3弦の12フレットを薬指ですね。そして次が3弦の9フレットを人差し指、3弦の10フレットを中指でハンマリングプリングして取り入れをします。このようになります。そして次のフレーズがというように、まあ、これもハンマリングプリングで、構成がされています。まず最初が3弦の7フレット、これを薬指、そしてこれをプリングして人差し指で3弦の5フレットに持っていきます。でこれをプリングハンマリングで繰り返す。で次が3弦の9フレットを薬指でプリングして3弦の7フレットを人差し指、そしてハンマリングプリング、そして次が3弦の10フレットを中指プリングして3弦の9フレットを人差し指でハンマリング、で次が3弦の12フレットを薬指プリングして3弦の10フレットを人差し指と、これはハンマリング、そして次が3弦の14フレットを薬指プリングして3弦の12フレットを人差し指、これのハンマリングになります。そして次が先ほどのポジションを加工していくだけです。続けて弾くと、このようになります。そして次がフルピッキングのフレーズになります。でこちらのポジションが、1弦の18フレット、そして17フレット、15フレット、13フレット、12フレット、13フレット、22フレットというポジションになります。これをフルピッキングですねというふうに弾きましょう。それ最後にこういうフレーズがあります。これはワーミーペダルっていうですね、エフェクターを使ってるわけですね。これを使えばこういうことができるわけです。いろんなことができます。はい、こういうエフェクターを使えばこういう感じのができるわけですね。ですので、まあ、これがやりたいっていう方は今すぐワーミーペダルを買いに行きましょう。ライトギターミュージックスクールではオンライン無料体験レッスンお申し込み受付中。ギターオンラインレッスンライトギターミュージックスクールではスカイプ通話を利用し、パソコンの画面越しにリアルタイムで講師と1対1の対面で受講できる最先端のレッスンです。わからないフレーズや曲があれば講師が実際に見本演奏して丁寧にわかりやすくレッスンしていきます。具体的なレッスンがパソコンさえあればいつでもどこでも可能です。学生さんから大人の方まで様々なジャンルのギターレッスンをパソコンのオンラインで楽しむことができます。いつでも生徒の皆さんにご満足していただけるように責任を持って一生懸命ご指導させていただきます。24時間対応のオンラインレッスンになっておりますので、早朝レッスン OK、 深夜のレッスンも OK です。だからこそ時間帯を選びません。時間がない方でも自宅で気軽にレッスンが24時間いつでも受講できる、とっても便利なサービスです。オンラインレッスンはこんなあなたにおすすめです。ギターをもっと上手くなりたい、初心者でゼロから教えてほしい、仕事学校が忙しくて教室に通えない、自宅の近くに教室がない、
自宅で気軽にレッスンをしてほしい。一人の練習だとはかどらない。深夜早朝の時間帯にレッスンが受けたい。最安値のオンラインレッスンを探している。オンラインレッスンで必要なものはパソコンをお持ちでインターネットがつながっていれば OK です。オンラインレッスンだからこそ誰でも気軽にギターを始めることができます。ライトギターミュージックスクールのギター講師をやっています良一郎です。ただいまオンラインギターレッスンでは無料体験レッスンを実施中です。オンラインレッスンを受けてみたいけどいきなり入会を少し不安、オンラインレッスンってどんな感じなんだろう、講師の人は一体どんな教え方をしてくれるのだろう、そんな心配や不安がある方はぜひ一度無料体験レッスンにご参加ください。今の悩みや全く楽器に触れたことがない人でも一から丁寧にご説明をさせていただこうと思います。まだギターを持っていなければギターご購入のご相談にも乗りたいと思っております。独学だけでは習得しづらいテクニックや正しい弾き方を効率よくお伝えしていこうと思っておりますので、悪い癖もつかず最短で上達していけるようにレッスンしていきたいと思っております。無料体験レッスンのお申し込みはこちらのフォームからメールアドレス、お名前、スカイプアカウントをご記入ください。そして年齢の選択、ギター歴の選択、習いたい楽器がエレキギターなのかアコースティックギターなのか選択、体験レッスン希望日時の選択、そして教えてほしい内容や曲をできるだけ詳しくこちらにご記入ください。そして登録ボタンを押して登録完了です。無料体験レッスンは30分となっております。教えてほしい内容や曲はできるだけ詳しくご記入ください。全くの初心者で何がわからないのかすらわからないという方でも素直に今の現状をお伝えください。時間帯は24時間いつでも構いません。確認後24時間以内に返信させていただきます。ギターは本当に楽しい楽器になってますので、皆さんと一緒にですねそのギターをこれから楽しんでいけたらいいなというふうに思っております。それでは無料体験レッスンのお申し込み心よりお待ちしております。